な点になっちゃったろ。承知だよ。横浜からまっすぐこの東郷線に来て、そこのビジネスホテル泊まってる。逆に会いに来たのか。アニタワで一度接触に失敗してるからな。今度こそ一石二鳥。犬も歩けば棒に当たる。障子を張れば長きに当たると。どうある、鷹は赤落とすとか。俳句の一つでもひねってみる。OK。 松山や、ああ松山や、松山や。どう、まさか式もがっくり。